間になります。それでは、皆さん、どうもこんばんは。宮城立県から風の会の公開学習会ボリューム10ということで、震災を行ってきました風の会の学習会も、今日で10回目になります。で、今回は福島の現状ということで、神戸ビナーズ甲状腺検査と小児甲状腺がんというテーマで、日本キリスト教団東京区放射能問題支援対策室泉の事務局長の服部健さんに話題提供というかお話をいただいて、でその後会場との質疑応答というかいう感じで行っていきたいと思います。で、ご存知の通り福島原発事故から6年以上経ちましたけれども、ますます、この甲状腺がんに関しては今日話が詳しく出ると思いますけれども、200人近い子どもが甲状腺がんになっているということが発表されていますが、その裏にはいろんなことが隠されている、あるいは示されているということがあると思います。その辺のことをお話しいただいて、新たに今、再稼働の問題が出てきていますけれども、原発放射能と、どう向き合っていくのかということを、これまで皆さん大体、関心をずっと持ってきた方は多いと思いますけれども、今日そんな人数も多くないので、ざっくばらんにやり取り、していきたいなというふうに思います。それではよろしくお願いします。今いるちょっとやはり立ち位置
では僕ちょっとできないなと思って今日ちょっと来ました。でその点で少しちょっと前置きが若干長く取らせていただくかもしれないんですけれども、最後までお付き合いいただきましたら幸いです。あともう一つなんですけれども、私はまあ、こういった今日はお話しさせていただくわけなんですけれども、まあ、皆様どうかは分かりませんが、震災前まではこういった、こととは全く無関係の、まあ、仕事とかしていましたし、実際に震災が起きてから放射能のこととか本当に少し勉強したというかそういった人間ですので、おそらく皆さんの方がもしかしたら知っていることとかあるんじゃないかなというふうに思っています。で、そういった意味ではまあ、今日は僕は話題提供ということでお話しさせていただくんですけれども、私が話すことで何か皆さんにとって新しい何か吸収されることがちょっといいなと思うんですけれども、また逆に僕が言ってることはあれこれってどうなんですかとか、もしくはこっちの方が正しいよとかいうことだったら後で教えていただけたら、その会全体にとってすごく有意義な会になるかなと思っていますので、その点もどうぞよろしくお願いいたします。それでは早速、ちょっとまず一人の紹介がてら、お話を進めさせていただくんですけれども、皆さんにお配りしている、リーフレットの中でこのリーフレットがあるかと思います。ご存知の方はご存知だと思うんですけれども、まあ、ご存知ない方は少しお聞きいただければと思うんですけれども、イーフレットというのは一体何だということを少し説明させていただきます。まあ、名前にもありますとおり、まあ、キリスト教団、日本キリスト教団という、まあ、キリスト教の、教会が、作った、団体です。まあ、キリスト教といってもプロテスタントとかカトリックとかもしくは、バプテストとか、まあ、いくつかいろんな、まあ、宗派というんでしょうか、そういうのがあるんですけれども、その中でプロテスタントの、一派の一つです。で、その中でこの、日本キリスト教団というのは日本国内の中で1700カ所くらい教会がある、プロテスタントの中で最大の、まあ、勢力というかそういった教会の数があります。その中の、まあ、全国の中でいくつかに分かれていて、北海道とか東北とか関東とかいくつかのブロックに分かれているんですけれども、その中で、宮城と山形と、福島この3つの、県の中にある教会が集まっているのが、東北教区といいます。で、その東北教区が、設置した組織がこの、放射能問題支援対策室泉ということになるわけです。なので僕自身はキリスト教の信徒ではないんですけれども、まあ、ちょっと例外的にというか他の方は皆さんキリスト教の信徒の方なんですけれども、まあ、キリスト教の団体が、設置した、組織になります。それでですね、まあ、なんでこういった、そういう教会が組織を作ったのかといいますと、やはり皆さんも体験されたかと思うんですけれども、皆さんも体験されたように僕自身もそうでしたけれども、教会もやっぱり地震があって津波があって被災しました。で、教会の中には、幼稚園とか保育園とかそういった施設が併設されている教会とかもありまして、でやはり、まあ、もちろん福島はそうですけれども、宮城の、まあ、福島も含めて宮城、山形、そういったところの方たちはみんなやはり、当初はこの事故に対してどう対処していいのかよく分からなかったわけですよね。で、でその中で、やはり、保護者の方から幼稚園と保育園に子どもを通わせていいんですかとか、あるいは、水道水を飲ませていいんですかとか、そういった、まあ、なんていうんでしょうか、まあ、子どもの安全について、まあ、どこに聞けばいいのかっていうか、どこが対応してくれるのかっていうことが全く分からなかった中で、
て、教会自身がそういった問題に向き合っていこうという中で、少しずつ泉の前身となる組織が出てできてきました。でそれは牧師の先生たちが作っていくわけですけれども、例えば2011年の夏頃には始まっていたらしいんですけれども、雇用プログラムという、お父さんお母さんとか子どもたちを、より、高い専用のところから低いところ、例えば、北海道だったりとか九州だったりとか沖縄だったりとか、そういったところに、連れて行って少し、そういった被爆を避けたりとか、もしくは、取り込んだ放射性物質を排出するような、活動にはなるんですけれども、そういったことを始められています。で、そういったもしくは用素材を自分たちで用意して教会とかに配ったりとか、そういった、放射能とか被爆に対する備えというものを少しずつ始められているわけです。でその中から部分的にというか本当に限定的に活動されていたんですけれども、この放射能の問題ということが、もっとこれは本格的に取り組んでいかなくちゃいけないんじゃないかというような議論が起こったらしくて、でそれで、2013年の10月になるんですけれども、震災からは、もう2年と半年ぐらい経っているんですけれども、その頃に泉という、団体が、発足し活動が始まっています。そして泉の、主な活動について簡単に紹介させていただくんですけれども、こちらの、リーフレットの中にもありますように、健康診相談と検診、雇用プログラム、訪問と継承というような3つの、柱となる活動があります。健康相談と検診、これは甲状腺検査と、あと、医者による、健康相談です。で雇用プログラムについては先ほどもお話しした通りです。で訪問と継承については被災によって避難されたりした方たちへの訪問活動になります。で、そういった活動を、メインに、進めています。で早速、少し話を進めさせていただくんですけれども、で甲状腺検査を2013年の12月から泉は始めているんですけれども、でまずその前に皆さんもご存じのことが多いかもしれないんですけれども、一応今日はフォービーナスということですので、少しそういったことも含めて説明をさせていただきます。で、あまり普段は意識しないと思うんですけれども、甲状腺っていうのはまず何かということを簡単におさらいさせてください。でこちらの絵にもありますように、この、普段は全然わからないんですけど、ここに甲状腺というものがありまして、すごく小さな臓器です。測っても、ここにも書いてありますように、大体4センチぐらいとか、厚さは1センチぐらいとか、重さは15グラムというようなものでして、大変小さな、臓器なんですけれども、ただすごく大切な臓器の一つだそうです。この甲状腺が、要素を原料にして甲状腺ホルモンを作って、でそれを、体内というか、血液を通して体内に、回っていくわけなんですけれども、この甲状腺ホルモンというのが、体の、代謝とかを促す、活発にするという働きもあることなんですけれども、子どもにとっては発育とか成長に関わる、ホルモンを出すということで、大変大事な、働きを、しているということです。で、どういうふうに、この、メカニズムということなんですけれども、大体呼吸とか、もしくは、食べ物とかから、そういった要素を、体内に取り込むことになるわけですけれども、食べ物で取り込んだ場合は胃腸とかから、そういった
吸収していく。で呼吸とかから取り込んだ場合は、肺から血液に、まあ、要素が吸収されて、これがまあ、そこの甲状腺に集まるというようなメカニズムだそうです。で、まあ、その要素を原料にして甲状腺ホルモンを作るんですけれども、で、まあ、皆さんご存知のように、放射性要素というものが原発事故によってたくさん出たわけですけれども、そういった放射性の要素と、また天然にある、いわゆる昆布とか、ああいうものから、要素って味噌汁とかから取るっていうふうにあるとは思うんですけれども、そういったものと、この、まあ、体内では区別されないそうです。まあ、放射性要素だからといって、お前嫌いだと言って、取り込まないってことを、まあ、一旦取り込んだ場合ですけれども、そういうふうに体は選ぶわけではないそうです。一旦中に、まあ、そういう人間にとってはちょっと毒物だと思うんですけれども、取り込んだとしても、同じ要素のように体は扱うそうです。ですので、まあ、チェルノブイリのとかのように内陸、あちらの場合内陸でしたので、まあ、構造的にあまり要素不足のお子さんが多くて、まあ、事故によって放射性要素をたくさん取り込んでしまってということはあったようなんですけれども、まあ、日本においては、まあ、その辺まあ、一概にはチェルノブイリと同じようには考えられないのかなというふうには想像はしています。ただもちろん日本の子どもでも、まあ、子どもには限らないんですけれども、要素が不足していれば、そういう時に、放射性要素を取り込んでしまえば、それは甲状腺に集まって、そこから、被爆してしまうということは、まあ、メカニズムとしては同じだと思います。で、まあ、甲状腺の、エコー検査の様子を少し、ご説明させていただくんですけれども、で甲状腺の検査といっても、触診とか、触って検査をするとか、他にも CT で検査するとか、あるいは血液で調べるといろいろあるんですけれども、その中の、泉が行っているのは、エコー検査、超音波の検査です。で超音波の検査というのは、お子さんとかを出産された方とかだとお分かりだと思うんですけれども、まあ、妊娠しているとかに、超音波の検査ってされるかと思うんですが、超音波なので、まあ、何でしょうかね、まあ、魚を取るときのソナーみたいな、ちょっと巻き取れるかもしれないですけど、超音波の検査って無害でして、すごく、しかも手早くというか、簡単にできる検査です。でこれで何が分かるかといいますと、甲状腺の中の様子とか、もしくは甲状腺にもし何か中に何かがあったら、そういったものの大きさとか形とか、まあ、性質とかがある程度分かります。で甲状腺のエコー検査の基準で使っている検査機ですけれども、こんなまあ、こういうパソコンとほぼ同じような大きさくらいの検査機です。ですので持ち運びができて、どこでも検査ができるわけです。病院みたいに大きな備え付けの機械ではありませんので、まあ、そこに行かなくてはいけないというような、感じではなくて、こちらから検査機を持って、宮城県内各地を、これで、検査をしています。で検査の様子は、こんな具合です。東仙台の方にある光川岡ステルマン病院の
から説明を、直接聞けるという形になっております。あの福島の検査っていうのは、あの最近ちょっとあの僕もよくわからないんですけれども、当初は、こういった検査は医者の方がやるんじゃなくて検査技師の方がやっていたそうです。で、検査技師っていうのは、まあ、検査はもちろんできるんですけれども、その内容とか判定の結果とかそういったことはあの、まあ、話ができないそうなので、あの、まあ、ただ検査をするだけで、まあ、保護者の方が仮にいたとしても、あのその場で何かやり取りができるということはないそうです。で、ある日、まあ、検査が終わって後日に、まあ、なんか検査の結果の通知が、届いて、あのあなたの検査の結果はこうでしたみたいなのが来るということだけだったそうですよ、当初は。ですので、まあ、ちょっとあの最近はちょっと改善されてきているようなんですけれども、当初は検査結果だけが来ていて、それの意味が保護者の方には分からなくて余計不安になってしまうみたいなことがあったようですよ。で、まあ、泉の場合はそうじゃなくて医師の方が直接検査をして、で保護者の方とあの、まあ時間を取ってお話しして検査の内容とか検査の結果をお伝えするという形を、ずっと取っています。で、判定の基準について、ご説明させていただきます。あまりこれについてはご存知ないですよね。分かんないですよね。はい。で、あの検査の判定は、福島判定にあの同じ、基準を採用しているんですけれども、4つあります。 A1 と A2、B、C あって、でいわゆるこの A1 っていうのが、検査をしても全くあの異常はありませんよ、問題ありませんでしたっていうような内容の判定になります。で、ここからは少しあの、何かその甲状腺の中に何かがあるよっていうことになるんですけれども、この A2 っていうのは、5ミリ以下の結節とか 20.0 ミリ以下の嚢胞っていうものがあった方は、A2 に、なっています。で、そして、まあ、B 判定なんですけれども、同じ結節でも大きさがもう少し大きくて 5.1 ミリ以上の結節、もしくは嚢胞でもやはり大きさがより大きいものが、あった場合は B 判定というふうに、判定振り分けています。で、そしてこの C 判定というのは、まあ、あの簡単に言ってしまうとはちょっともうやばいよということです。あのすぐに、まあ、専門医とかに検査に行った方がいいかなというような、方、そういうような画像あのが見られた方は C 判定というふうに、振り分けています。で、あのまあ、これから少し、もう少し画像でご説明させていただくんですけれども、まずあの甲状腺の中のエコー画像で見た、これが、あれなんですけれども、ちょっと分かりづらいかもしれないんですけれども、ここに、こういう形に、まあ、あの機械を当てて見たその画像、映った画像がこの画像なんですけれども、で、ここの部分があの気管ですね、空気の通る管になります。そしてこの両脇にある、少し黒く抜けているところ、これが血管、頸動脈になります。で、そしてそこのこの気管と血管の間にあるこの白く均一な部分、ここが甲状腺です。はい。で、エコー画像で見ると、あの、まあ、甲状腺ってこういうふうに見えるわけです。まあ、これはあの、例えて蝶々のように見えるというふうにあのどなたかおっしゃって、なかなか僕は蝶々に見えないんですけど、まあ、おそらくこれもあのよく見れば蝶々みたいに見えると思うんですけど、こんな感じだよというのがあの、はい、甲状腺の、まあ、エコー画像になるわけです。そしてですね、これがあの、まあ、先に言っちゃいますと、これは全く問題のない、甲状腺の状態です。はい、きれいにあの均一な、画像ですね。はい。で、嚢胞というのは、どういうふうに見えるかという画像なんですけれども、ですね、
光の前の部分が甲状腺、これちょっと角度を変えてまた見てるんですけれども、この先ほど見ていただいたように甲状腺っていうのは、大体均質に白い、画像として、見えるんですけれども、その中にこういったあの黒い部分とかあると思いますね。でそこに点がありますね。でこういったものを嚢胞というふうに、呼んでいます。またこちらの画像についてもこの中に、この黒い部分があってこれが血管なんですけれどもこちらの部分が嚢胞というふうに言っています。大きいですね、ちょっと、はい。嚢胞っていうのはですね、こういう、なんていうんですか、スクリーニング検査、甲状腺のエコー検査っていうのは、震災後に、福島とかを始めて大規模に始まったばかりで、もともと子どもの甲状腺の状態っていうのが、そういう常識っていうんでしょうか、分かったんですね。で、震災後にこういう検査を始めて、最初はこの嚢胞っていうのが、もしかしたらこれも原発事故のせいなんじゃないかとか、やばいんじゃないかとか、結構僕も検査に参加させていただいた当初というのはこういうのを見つかると結構ドキドキしていたんですけれども、最近ここもう2年3年とかずっとそういった検査の蓄積というかありますので少しずつ広がってきたらしいんですけれども実はこれは子供が成長するに従ってこうそういうできたり消えたりするものでないかというふうに言われているそうです。一応中に、一応説明について言いますとこれ自体は甲状腺のホルモンが溜まって液体状の袋じゃないかというふうに言われています。でこれ自体は特にガンだとかそういったものではありません。で特に心配のないものだというふうに今は言われています、はい。そしてちょっと心配というかあまり歓迎できないのはこの結節というものなんですけれどもこの画像はちょっと見づらいんですけれども、テーパーの方を見ていただければと思うんですけれども、こちらでいくとこの、部分ですね。これがですね、乳頭がんの画像例です。で、これちょっとそんなにほどではないんですが、ちょっと形がいびつであったりとか、もしくはもうちょっとこうなんですか、結節っていうのは先ほどの残っているのは水分、ホルモンの、液体が溜まったものというふうに。説明しましたけれども、結節っていうのはしこりです。いわゆる腫瘍です。なので、水分ではなくて肉の塊なんですね。なのでまた画像で見ると見え方が違います。でその典型的なのがその右側の、画像例になんですけれども、悪性が疑われる結節性病変っていうものなんですが、これとかだと、すごく分かりやすい。こんなふうに見えるものだというふうにちょっと思っていただければいいかなというふうに思います。で、泉としてはこれまで約もう3年近く宮城県内でこの甲状腺のエコー検査をずっと続けてきたんですけれども、これは延べになるんですが、2000人以上、検査は今まで行ってきまして、こういった結果になっています。でちょっと先ほどもお伝えしたんですけど、この D 判定という方は、二次検査を受けた方がいいんじゃないかというふうに説明させていただきましたけれども、全てではないんですけれども、この中で、二次検査を受けた中で、がんだというふうに、診断された方は、いないというふうに聞いています。ですので、泉がやった検査の中では甲状腺がんだというふうに疑われる人は見つかっていません。
ここでは、泉の検査については、今、ある方、お話しさせていただきましたけれども、福島みたいに全員というか、対象者、子ども、ある一定の年齢の子どもたちを連れてというわけではないので、私たちとしては、不安の解消とか、不安を受け止める一手段として、この検査をすごく、重要視しています。もちろん受ける個々の方にとっては、自分のお子さんが何か異変があるいはしないかとか、がんになってはいないだろうかとか、もしくは、震災後に外で遊ばせていたりしてしまったので、それを後悔して、子どもに何かあったら大変だと思って受けさせに来たとか、そういった方がいらっしゃるんですけれども、具体的にそういった不安を解消できる、一つの手段としては、すごくこの甲状腺エコー検査というのは、有効かなというふうに思います。子どもの体に負担をかけずに、簡単にできる検査ですので、もし何かあったとしても、それはそれで早期発見につながりますので、すごくいいのかなというふうに思っています。あと先ほど最初にもお話ししましたように、雇用プログラムなども行っています。あとは、健康相談ということで、この山崎先生という方が和歌山県で、開業されている先生なんですけれども、2012年から福島県とか宮城の方に訪問していただいて、保護者の方の相談とか、もしくは放射能についてどういったものなのかということを学んでいただくようなところに参加していただいています。完全に泉の説明させていただいたんですけれども、これから少しこれからのお話はですね、宮城の活動を通して、ちょっと福島と重ねていけたらなというふうに僕自身は感じているんですけれども、最初に2つ紹介させていただくんです。2点紹介させていただくんですけれども、ご存知の方がご存知なんですけれども、白石市に小須郷という地域があるのをご存知でしょうか。小須郷っていうのはもうすぐ向こうが福島県でして、宮城県ですけれども、県境の町です。で、ここはですね、原発からの距離でいうと、福島県なんですけれども、20キロ、30キロ、でこれが60キロの線です。で、この辺線が80キロです。で、距離でいうと大体65とか70ぐらいかなというふうに思うんですけれども、で、ここの保護者の方で、ちょっと名前は A さんというふうに、させていただくんですけれども、方が震災直後の、こととかを、ちょっと報告されたものがありまして、それは後でお配りしているので、ゆっくり会社からでもお読みいただければなというふうに思うんですけれども、この方が、ちょっとこちらに寄稿されている内容からなんですけれども、やはり当時、福島県、宮城でもそうですけれども、福島県では大変なことが起きているということで、心配されていらっしゃったんですけれども、3人のお子さんを育てていらっしゃっている保護者の方で、例えば、線量のことがどれくらい高いのか、測ってくれないかとか、そういったことを宮城県庁の方に連絡をされたそうです。でその時に県庁の対応された方が言ったことなんですけれども、原発から100キロ離れているから大丈夫というふうに言われたそうです。ですが、当時アメリカとかは80キロ圏内の人にはもう国外退避、国外退避までがあれかどうかですけども、80キロ圏外への退避ということを言われたりしていましたし、中国人の人とか韓国人の人でもわっとこういなくなったりとか、そういった時期だったと思うんですけれども、県庁の職員の方は、こういったことをおっしゃっていたんですけれども、ただ、小須郷自体は全然そういうところではないんですよね。
で、また、この方仕事で隣の福島県内の方に国見町っていうところに行かれていらっしゃったんですけれども、まあ宮城の方では何も対策っていうのはないんですけれども、隣の国見町ではですね、例えば春にある運動会が秋に変更されていたりとか、まあ登下校をするとか、外で遊びにしても時間制限をしているとか、もしくはもう除染とかも7月に始まっていたとか、そういったことがあって、宮城と、まあ、こっちの福島側の対応の差にすごく戸惑われていたそうです。その中 で4月に地元でそういう放射能に関する、まあ、講演会があったそうなんですけれども、そこで何があったかというと、まあ、みんな自分と同じように心配しているのかなっていうふうに思っていたそうなんですけれども、まあ、同じ地域の方から、まあ、放射能のことはあまり騒ぐなっていうふうに言われたそうでして、まあまあ、自分と同じようにみんなが考えているわけじゃないんだということを、まあ、知ってショックを受けたそうです。で、まあ、そういったこともあったんですけれども、結局、まあ、その年に秋に取れた米からは暫定基準値を超えるようなセシウムが検出されてしまって、まあ、いわゆる風評どころではなくなっていくわけなんですけれども、結構、まあ、その後も除染とか測定とかそういったことで、まあ、行政に白石市とかにも働きかけとか行かれたりするわけですけれども、まあ、仕事を休んでそういうこととかやってもなかなかそれが認められなかったりっていうことがあって、福島側ではもう当たり前のようにやられていたことが、研究一つ加えると宮城では全くそういったことが受け入れられないということで、大変ストレスを感じられたそうです。で、まあ、そういった意味では放射能ということだけではなくて、まあ、意識的、感じ的なという、まあ、精神的なダメージというか、そういうのを、感じられていたそうです。で、本当に一言で言ってしまうと、宮城ってこの6年間というのは福島ではないということで、ずっと来た6年、過ぎた6年じゃないかなというふうに思って振り返っています。少しで、まあ、僕も少しおさらい的なことで皆さんご存じのことも多いと思うんですが、ちょっと少しだけおさらいさせてください。で、まあ、この事故の、まあ、深刻さというか規模というか、そういったことを、まあ、確認する必要があるかなというふうに僕自身は思っているんですけれども、この広島、これセシウム137という放射性核種だけなんですけれども、広島原爆で落とされた量がこれだけとすると、福島原発で、まあ、放出された量というのは、まあ、図で示すとこれぐらいになるそうです。で、これはまあ、日本国政府が IAEA という国際会議に出している資料に基づいて作成されたものなんですけれども、まあ、大変な量のセシウム137が、この原発事故によって出たんだなというふうに思っています。で、その、ものすごい多く、出てきたセシウム137が、これは、それぞれどこに落ちたかっていう、図で示しているんですけれども、やはり一番多いのは福島県になるんですが、その次に、栃木県、群馬県、そして、宮城県などが出てきます。まあ、全体の、量にやはりこの、2割はいかないんですけど、10何パーセントが福島県に、沈着していて、まあ、その福島の10分の1ぐらいが栃木とか、また群馬とか茨城に。やりになっているわけです。で、その汚染がどのように、まあ、もたらされたかということなんですけれども、福島
島第一原発がここにありますと、ちょっと言いづらくて申し訳ないんですけれども、3月12日に事故があって、海上を通って、牡鹿半島とか、そちら気仙沼方面に流れていった風があって、この風によって放射性プルームが流れていったと見られています。これがまず1つ目。そして、3月15日の午前中なんですけれども、この原発からいわきの方を抜けて、そして関東北部から、そのまま群馬県の方まで向かっていく風があるんですけれども、これが群馬流と言われています。そして午後になると風向きが変わって、飯舘村とか、福島市とか伊達市とか、そちらの方に風が向かっていって、でそこでまた風向きが変わって、福島県の中通り、二本松とか郡山とか白川とか、そういったところを抜けて、栃木県北部とか、また、そういったところを佐賀高専残した風が引いたということです。そして一ノ関流と言いまして、これも同じように流れていくんですけれども、これの場合はそのまま奥羽山脈を沿って、宮城県北部の一ノ関とか、栗原とか、そういったところに、到達して、この辺でまた豪雨があって、で、土壌の汚染も高く、残ってしまったというような、風です。そして最後に、これが柏原湖って言われているんですけれども、この海上からちょっと、茨城県の南部とか千葉県の、北部あたりを、入っていって関東に流れていった風があるんですけれども、これが柏原湖と言われています。で、先ほどの風の流れとある程度一致するかなと思っているんですけれども、宮城県では、放射能の震災の直後なんですけれども、観測の能力というのを失っていまして、女川原発の近くにある施設に、宮城県のモニタリングの機械とかというのは置いてあったそうなんですけれども、そういったものが津波で全部壊れてしまって、宮城県は震災直後、そういう放射能の線量調査というのをほぼ一つにできない状態になっていました。で、宮城県に残されているデータではあまりないんですけれども、でこれはたまたま東北大学の病院のモニタリングポストがあって、そこのデータになるんですけれども、それで見ますと、3月12日に、見方としてはこの、先のとんがったところ、こういったところが、放射性プルームが、通ったというふうに、見られています。でそういう、ピークがいくつかありまして、3月12日の、夕方の6時とか、で13日の、夕方4時とか、そういったものがいくつかあります。これが多分おそらく言い立てウルトロの、よって少し宮城県内の方にも流れてきたものだとか、そういったふうにちょっと予想ができるんですけども、この辺は女川ルートのものが少し仙台市内にも、流れ込んできたりしているかなというふうには想像しているんですけども、でも高いところでもとりあえず1.0 マイクロシーベルトパワーはというような数値に。これが女川原発にあった、モニタリングポストのデータなんですけれども、これもちょっとこの画面では見づらいんですけれども、3月13日の午前1時ですかね、に、ちょっと時間は間違っちゃうかもしれないんですけど、21マイクロシーベルトパワーワーというような反応を示す、のが一番ピークに、あとやはり何回かそういったピークが。何度もこちらの部分が通過したんじゃないかというふうに思います。でそういった放射能プルームが何度かこう宮城側とか、もちろん関東とか福島とかにも何度かこう襲うわけですけれども、そういった時にこういう豪雨、雨がとか雪とかと一緒に放射性物質が土壌に地表に落ちて沈着した
小さいので分かりづらいかと思うんですけれども、まあ、福島はもちろん大変な汚染の具合なんですけれども、まあ、この、ちょっとこう利用が近いところに宮城の県南とか、県北あたりが入っているわけです。でこれが宮城県だけですけれども、で、この辺の色が、ですね、6万とか10万ベクレルとか、1平方メートルあたりの汚染があるというふうに、測定された地域 で、この少し、まあ、グレーっぽい緑っぽい色が、確か3万から6万ベクレルというような汚染が、発生しています。でその間が1万から3万というような状況です。で、いわゆる放射線管理区域っていうレントゲン室と同じものだと考えてもらえればいいんですけど、と汚染が、同程度っていうのが、いわゆる1平方メートルだったら4万ベクレル以上だというふうに考えていただければいいかなというふうに思います。でそういう意味で言うと、この、山本とか柴田とか入ってると思うんですけれども、岩沼の方辺なのかな、この辺はこっちが七ヶ宿で、これが蔵王町とかだと思うんですけれども、七ヶ宿かな、こういったところは、まあ、それに匹敵するような汚染があって、で生まれ漏れとか白石とかは、放射線管理区域に相当するような汚染があったというふうに、まあ、ありました。でこれは今見ていただいたのは、セシウム134と137だけの汚染マークだったんですけれども、これは、ですね、その、セシウムと合わせてヨウ素131も含めて、事故原発から、3月のその事故直後ですけれども、毎日どれぐらい出てたかっていうようなものを表している表です。これを見ますと、先ほどのセシウムだけでも大変な汚染があったわけですけれども、そのヨウ素というのは大変もう全然段違いに、放出されています。これもまあちょっと参考で見ていただければと思うんですけれども、ヨウ素131とこれは累積の表ですけれども、事故があって12日があって大体20日ぐらいまでのこの1週間10日ぐらいの間に、まあ何ですか、そういった大きな動きがあったことが分かります。やはり最初の10日間がすごく、放射性物質っていうのが事故原発から、大量に放出されていったってことが、まあ、これは次の年の5月に東京エネルギーが出した、資料です、ね、それからでも分かります。で、実際に仙台市内の、少し汚染状況を、一見ちょっと確認していただければと思うんですけれども、西の丘で、原木しいたけを育てている方がいらっしゃって、その原木しいたけを、次の年の4月に測られて、そうしますと、セシウム137、134、合わせて 58.3 ベクレル、キログラム、キログラムとかですね、そういった数値が出てきます。まあ、基準値以内ということでは、当時の100ベクレル以下ということではあるかもしれないんですけれども、こういった汚染は あるわけです。で、これはですね、その同じお家なんですけれども、そこの山取りの土を調べられています。で、調べたのは これは去年になります。でそうしますと、また134、137、それぞれ合計した数字がこの 19,331.90 ベクレルというか、キログラムという値になるんですけれども、で、これ時間が経っているので、震災当時のまあ、放射能量はどれぐらいかというものに換算して、まあ、推定されているんですけども、
そうしますと34,422ベクレルパープログラムはだろうというふうに、推定されています。だから福島とかもちろん宮城県南も汚染は大きいとは思うんですけれども、ちょっと私も専門家ではないからどこまで、これを、影響があるというふうには分からないところがありますけれども、仙台市内でも、無視できないような汚染があったんじゃないかというふうには思っています。でこれは2014年に、宮城県南の子ども22人を、のおしっこを調べた検査がありまして、でおしっこの中にセシウムがどれだけあるかというのを調べられている検査です。で、震災から時間が経っているのでどうなんかなというふうに思ったりはするんですけれども、簡単に言いますとこの辺ですね、22人全員からセシウムが検出されています。で少し細かく見ていくとやはりちょっと高い低いというのがあってそういう差が出てくるんですね。で少しこの検査の中で、同時におしっこを調べると同時にアンケートも取られていて、食べ物はどこのものを食べていますかとか、水道水を飲みますかとか、水はペットボトルに入れますかとか、そういったアンケートもされています。でそういったものを、見ますと、食材はあまり気にせず地元のものを食べるとか、そういった方はちょっと数値が高いのかなというような、傾向があるようです。でそうじゃなくて、食べるものも選んで水はペットボトルとか、給食の牛乳を飲まないとかそういった、食べるものとかそういうものを選んでいるような人は、少し、低いのかなというような傾向があるようです。例外の方もいらっしゃることはあるんですけれども、おおむねやはり食べるものとかそういったものに気をつけてる気をつけてないっていうことで少し差は傾向はあるようです。ただこういった結果から言えるんですが、震災から3年経っていても宮城県内の子どもたち、調べた方だけですけれども、全員からセシウムが、検出されているという事実はちょっと僕としてはちょっと重く受け止めています。どれくらいこれが身体に影響があったというのはちょっとまだそれは僕には分かりませんけれども、そういった事実はとりあえずあるということです。で、セシウム ですけれども、よく、セシウムとか取り込んでも体内で外に排出されるから大丈夫だっていうような話も聞きますけれども、これはですね、毎日の食事で例えば1日10ベクレルのものをずっと取り続けていると、体の中に蓄積するというような、データです。逆に1回で1000ベクレルぐらいのたくさん取ったとしてもその後、汚染された食べ物を食べないで綺麗なものを食べ続けていればこうやって体の中の、放射性物質の摂取は減っていくんだよというグラフになります。でこれは1ベクレルのものを毎日取っていると、こういった状態になるというものです。なので、今基準自体が100ベクレルということになってますけれども、こういうものを取り続けていて本当にどうなんだろうというようなことはちょっと気には気がかりにはなります。でこれまでは少し宮城の状況をお話しさせていただきましたけれども、この後はもちろんお話しさせていただく島というのはもっと汚染の度合いが強かったわけです。会津とかその方はまた別だと思うんですけども、中通りとか浜通りって本当に汚染が高かった地域ですけれども、で本当はそういった放射線管理区域っていうような呼ばれるようなところでどういった対応というか、これまでそういった被曝労働を伴うような原発内とか、病院のレントゲン室とか、いろいろもしくは大学の研究室とか、放射性物質を扱うようなところがあったと思うんですけどね、そういったところで厳しくいろいろ決められていくんですね。
もう1枚増やさなきゃいけないとか、そういったことも細かく決められているそうです。でまた、放射線量計で持っていくこととか、アラームメーターも持っていかなきゃいけないとか、ポケット線量計持っていかなきゃいけないとか、フィルムバッジをつけなきゃいけないとか、労働者の、線量管理とか、もしくは、それの事業者に対して義務付けられているんですけれども、例えばその、労働者の被爆線量の記録させなきゃいけないとか、法定の健康診断を受けさせなければいけないとか、被爆労働に従事するような人っていうのは、厳しくというか、健康に対する、注意というか、被爆をなるべくさせないということもそうなんですけども、被爆はどれくらいしているかということをきちんと管理しなきゃいけないということになっています。いました。で、今も多分そういった病院とか、原発内の、そういった環境というのはそうなっていると思います。で簡単に言っちゃうと、図面でこういった格好をしなきゃいけないということだと思います。で、これはちょっと余談になるんですが、でそういった放射線管理区域とかで作業した人が、そのまま着てるものとか、その着て帰っていいってわけではなくて、こういったハンドフットクロスモニターとかっていうものが、そういった中に環境内とか、あるらしいんですけども、ここで手を入れて測ったりとか、足の裏を測ったりしなきゃいけないとか、もしくはこういった機械で多分表面とか測ったりとか、そういう、どれだけその人が汚染されているかということをきちんと確認する作業があるそうです。でこれで一定の、汚染以下にならないと外に出られないようになっています。この通りだと思います。ダメだったら何度もまた手を洗ったりとか、そういったことをしなきゃいけないんですけども、これはチェルノブイリと福島の、南部分の表ですけれども、簡単に、これもある程度の南部分だと思うんですが、チェルノブイリではもう、ゴミシーベルト以上から強制避難ゾーンといって、1から5にシーベルトでも、これ空間線量だけですけれども、ここでも避難権利ゾーンがあって、引っ越しの支援が受けられたりとか、仕事の斡旋が受けられるとか、もしくは、この辺もそうだと思うんですけど、食べ物も汚染されてない食べ物が提供されるとか、お用の機械が提供されるとか、そういった支援もあるとは思うんですけれども、日本ではそういったものがなくて、20ミリシーベルト以上くらいから協力制限だったり、50ミリシーベルト以上だと、ちょっと変えませんねみたいな感じになっていて、この辺まではもう人が住めますよって感じになっています。でこの数値も時間あたりの、空間線量なんですけれども、これも随分とか、学術的なあれから言うと違うようです。実際はこの数値だそうです。なので、本当のこの数字だと 0.23 だから、2ミリシーベルトとか3ミリシーベルトになるんじゃないかなと思います。空間線量で言うと、放射線管理区域というのは 0.6 ですね。で、公衆被爆線量限度という年間1ミリシーベルトというのは、1時間あたりになるとこの数字だそうです。で、日本だと空間線量だけで、研究とか、されているようですけれども、チェルノブイリとかでは土壌の、汚染の具合とかも、考慮されているようです。日本は本当にシンプルに、そういう意味では、手組みをされているとか、本当にこのすごいコアなところだけは避難させられて、一応は避難しなきゃいけないということになっていますけれども、チェルノブイリはすごく広い範囲で、避難ということが行われているかと思います。少し長くなってしまったんですけれども、それから少し福島の